こんばんは。7月13日午後4時になりました。第246回しゃべくり松代の時間になりました。今日の松代なんですけれども、予想最高気温は34度でしたが、1度ぐらい高かったんですかね。35度ぐらい暑かったです。ということでね、新聞もね、暑い記事が出ましたね。先週もそうだったんで、同じ内容で申し訳ないんですけども、御嶽海ね、昨日夕刊なかったんで、今日の朝も朝刊なかったんでね、御嶽海昨日勝ったっていう記事が今日載ってましたけどね、寄り切りで、白星スタートというような記事が載ってました。で、今日ね、一番新しい、今日は どうだったんですかね。あ、わかんないそうです、すいませんということで、今日はですね、松代副士寮の寮長先生、山岡さんにおいでいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。松代副士寮の皆さんにはね、何回もご出演いただいてるんですけども、今日は特にその移転ね、したということでお話伺いたいと思うんですけども、昨年から今年にかけて、あの八千からあれ加賀井知事になるんですかね。そうですね。山の麓の素晴らしいところにね、移転されました。どうですか。まあ、今までが住宅地のど真ん中でしたけれども、今度は自然そのものの山懐っていうところで、キジが鳴いて、カモシカが時々顔を出してくれる山国信州そのものの環境になりました。はい。で、今までとその特に違ったようなところはどんなところですか。まあ、今までは50人が一つ屋根の下で暮らしている大社制という、そういった施設から、今度は8人ずつが暮らす小社制への移行ということで、そこが一番大きい。はい、それが一番大きな違いであると思います。土地も建物のその合計の広さもだいぶ広くなったんでしょう。そうですね。今までは2500平米が今度は8000平米ですから、約3倍に、なりました。建物も鉄筋から木造の平屋と、これもまあ温かみあっていいですね、はい、ものに、変わりました。はい。それで山さん、移転するにあたって一番その大変だったっていうのはどんなところですか。まあ、昨年の年末に、2日間かけて、引っ越しを子供と一緒にやりました。なるほど。で、やっぱり、まあ、半年くらい前から引っ越し大作戦で、計画を知ったんですが、やっぱり50人の子供と職員30人入れると約80人の家族が大移動するわけですから、これはまあ大変で、ございました。はい。それ大変な移動されたんですけども、その従来と比べてこんなとこが良くなったんだぞっていうようなところはどんなところですか。特にまあ一番はその移転新築の狙いでもあり、あります、より家庭的な施設へと変換しようということで、生活単位が今まで50人が一緒にご飯も食べる、寝る時も一緒、学校行く時も一緒だったのを、今度は8人ずつの家に、なったんです。ここがだいぶ違ってきたと思います。本当に家族ですね、8人って。そうです。一家ですね。一家ですよね。おじいちゃん、はい、おばあちゃんって、はい、お父さんいて子供たちがいて、ね、そうですそうです。本当に家庭ですよね、はい、いや素晴らしいんですけども、逆にそのあまり良くなかった、反対よ、こんなことちょっとっていうところはないですか。全て よしと。まあ、照射性はもともと照射性ということは、こういうことが起こりやすいよとい いわゆる課題も宿命的に持っております、うん、で、まあ、その一つがそれぞれの家が独自の生活をしていますんで、そういう一つの家が密室化してしまうと。なるほど。その家で何が行われているかわからなくなるというのが、まあ、ね、課題とされていますが、そんな傾向がちらちらと見えますんで、そんなことに対する対応策もおいおい作っていかなければなと、こんなふうに思っています、はい、で、この先ほどね、はい、大移動というか大、80人の、はい、大移動ですか、はい、行われたってお話だったんですけど、この、新築移転というのはどのぐらい前からこの計画されてたんですか。
まあ、正確に言いますと平成17年に、将来の松代福代児童養護施設っていうのはこの松代町の中でどんな役目をしていけばいいのかという松代福祉寮将来構想検討委員会というのを平成17年に立ち上げました。で、平成26年度、去年がちょうど10年目で10年かかってできたと、こんな計算になります。10年ですか、はい、それはもう大変だったですね、はい、10年もね、その10年前から計画してそれで移転してからまあ半年ほど経ったんですけども、はい、その寮長先生としてのですね山岡さんのお気持ちっていうのはどうですか今。まあ照射制に移行するということで移行した後はどうやって、その照射制を運営するかと、この辺を、まあグループホームである街中に展開しているあの虹の絵1とか2で、まあ実証しながら今回本体を移したわけですけれども、ということはインフラは整備されたけれども中身をどう運営するかと、これがこれからの最大の課題で、建物はできました、あとは子どもたちとどういう生活してどういう効果を生んでいこうかと、ここら辺が、まあ、これからが勝負だと思っております、はい。まあ、その意気込みというかね、お気持ちをお聞きしたんですけれども、はい、そのまあ、どこでもね、その町っていう人はね、まあ、大変だと思うんですけども、どうですか、その寮長先生としての、あ、大変でしょうね、はい、まあ、きついでしょうね、やっぱりね。大変っては大変ですけれども、またそれをひっくり返すとその大変さが生きがいやりがいにつながっていますんで、なんて言ったらいいんでしょうか、まあ、50人の子どもたちを365日24時間面倒を見ているわけなんで、そういうことから言うと正直大変です。ですけれども私を含めて職員、全員ですが、それぞれの子供がその自分の家で暮らせなくなって福祉寮に入ってきてるわけなんで、その子供たちを私たちがその育てなければ誰が育てるんだろう、こういうことで そういう気持ちを自負をみんな職員持ってますんで、それがまあ大変さの反対側にあるやりがいにもつながってるんじゃないかと思います。すみません、はい、私ちょっと先ほど間違えましてね、住所八千から加害の地籍って申し上げたんですけども、今情報入りましてね、加害でなくて田中だということで申し訳ありません、もう一度申し上げますので、八千の地籍から田中、はい、東洋の田中だそうですので、はい、申し訳ございません、田中でございます、はい、ということで続けてよ、はい、すみません、素晴らしい施設なんですけども、他の施設とその特に違うっていうようなところはどんなところが、他にも施設ね、あの施設たくさんあると思うんですけども、照射制のいいところは、はい、どこがいいかというと家庭に一番近いと、うん、なるほど、家庭の格好に一番近いと、こういう点だと思うんですが、すでに長野県の中でも照射制に移行したところが2施設ありまして、うちが3番目ですけれども、まあ、私どもで、まあ、自慢できるというとちょっと語弊がありますけれども、進んでいるのはより家庭的になっている、その食事をそれぞれの家で作って、なるほど、子供と一緒に作って子供と一緒に食べると、この部分が大きな違いであると思います。一般家庭で毎食給食センターから食事を取ってるうちはまずはないと思います。まあないですね、はい、で施設はね、とかく食事を給食という概念で捕まえるんですね。松代福祉寮はそれを給食という概念をもう捨てて、食育という考え方でいますんで、当然その給食の調理員さんも置いてありますね、はい、全部保育士さんが指導員さんが作ります、はい、ここが違うとこかなと思います。本当家庭ですね、はい、まさに家庭をちょっと大きくした感じですね。先ほどのお話は8人ってば、ちょっとね
おじいちゃんおばあちゃんいて子供がいたらもう8になっちゃいますからね。そうですね、3世代いたらもうそれになりますよね、うん、はい。ああ、そうですか。それで、まあ、現在行っているところですね、他にその素晴らしいことって言いますか、特殊なことっていうのは何かあるんですか。まあ、松代九条の特徴的っていうのは、まあ、一言で言いますと、法人の方針が町の施設たれと、はい、これが方針ですんで、それを忠実に63年間つないできました。あの例えば、松代福祉寮だよりという、うん、この寮だよりを松代全戸に、お配りして、どんな行事があった、子どもたちの様子はどうだ、予算や決算どんなふうになっていると、こんなようなことも地域の皆さんに知ってもらって、町の施設だと、そういうことですから、あの施設の運営組織に、まあ、予算委員会、行事委員会とか福利厚生委員会とかいろいろありますが、その中に地域委員会っていうのを設けてますから、施設で地域委員会を持ってる施設ってまずないんじゃないかと思いますけども、そこら辺のところが特徴であるような気がします。そうですか。今、寮長先生、山岡さんから、ね、お話ありました、こちらに、松代福祉寮代理がありますね。これはあの今年の出たものなんですね、はい、これはあの今のこれ正面南側から見たところですか。そうですね、あの正面の管理棟を北側の方から、あ、管理棟を北側から、はい、あ、そうですか、グランド側から見たところですね。なるほど、はい、これはあの福祉寮ダイルというのは年1回ですけれども、うん、この移転新築に合わせて特集号で、あ、なるほど、ですから今年は2度出るということになります。なるほど、そうですか、はい、で今のこの写真の手前に今の照射線の建物がいくつかあるんですね。手前に、幼児棟があり、あ、男子棟があり、あ、女子棟がある、各家があります。それで先ほどのね、あの田中史跡ということで、はい、私あの加賀行って申し上げて、間違ってしまったんですけども、これがあの今の地図、今の場所ですね。そうです、そうです、あの建物の配置図、ね、ああ配置図ですね。これは上が北側ですか。北側になります。あ、上が北側ですね。上が北側ですね。あ、一番下が管理棟、あで、このグレーのところが駐車場。駐車場です。ああ、なるほど、はいはい、あ、今管理棟と、後ろのところ、それで3棟目4棟目ということですね、はい。あのね、面白いのはあの右側に、はい、グリーンの築山があります、はい、ありますね、はい、これが富士山の 3.776m、3776の1000分の1の 3.776m になっています。これまた町の皆さんも来て、見ていただきたい。また冬になったら雪が積もりますんで、滑り台にもなりますし、形は富士山に似てるんですか。そっくりです。ああ、はい、ほ、じゃあ千分の一富士ですね。そう、千分の一富士です。なるほど、はい、素晴らしいですね。それとあとこちらに毎年行ってるね、かかしコンクールもこちらにありますけども、こちらがまあ、福祉用代理に載ってるかかしコンクールの写真ですね。あとはこちらにありますね、これは、ああ、これ、一番前の、はい、これはエヴァンゲリオンの使徒という敵ですけれども、ああ、町の若者会議で、うん、コラボで、やりましょうよということで、うん、なるほど、これからまたイベントが若者会議の方でエヴァンゲリオンの続きますが、うん、その一環です。ああ、はい、それでこれもそうですか。これがそうです。これがアップですね。アップですね。はい、これがアップですね。はあ。それでこれは、あ、これは、あ、真田幸村ですね。あ、幸村ですか。もう今年9回目になりますんで、はい、だいぶあの外の方々が出していただけるようになって、あの奥にいるのがあれ三宅村で、これ子供たちが作ったんですけども、子どもたちが作るのが10体、外の方々に出してもらうのが今22体で、計32体で、もう今までで最高の出品数になりました。おかげさまで。分かりました、は
ありがとうございます。ということでね、先ほど寮長先生の山子さんにもお話しあったんですけども、その先生ですか、職員の教育っていうのはやっぱり一番力を入れてらっしゃるんですね。はい、どうしても照射線になると親代わりで、子供と接する時間が非常に多いもんですから、子供が職員を背中を見て育つということで、子供のをもう職員の人間性だとか感性だとか倫理観だとか、そういったものをぜひ上げるためにかなりその、まあ、これ自慢じゃないですけれども、予算お金もかけています、手間も暇もかけています。で、職員の資質アップに全員で取り組んで、子どもたち、結局は子どもたちにですよね、はい、ためと思って頑張っております。そうですか、はい。まあ、本当に今ねお話まとめのようなお話いただいたんですが、最後の30秒ぐらいありますんでね、その最後の30秒ちょっと一言お伺いしていいでしょうか。いや、うちの子供が現在50名おりますけれども、福祉寮の職員だけではできないことがいっぱいあります。町の、中の施設として、町の皆さんにもぜひ、町の中の子供と、こんなようなことで一緒に育てて、いけないことしたら、こら怒っていただけたら嬉しいと思います。わかりました、よろしくお願いします、ありがとうございました。今日はどうもありがとうございました、ありがとうございました。はい、ご苦労さんでした。どうも、はい、おかえりなさい、はい、先週いなかったの、ちょっと寂しかったの、そう、そうですよ別な人でよかったじゃないですか、清水さんがね、詰めてくれた、あ、そうですか、ありがとうございました、はい、どうも、今もねちょっとやってますけども、はい、新口家住宅でね、この真っ白の今昔写真展っていうのはちょっと前にもやりましたけど、今度また新しいのを入れましてですね、結構枚数も増えてやってますんで、ぜひまた今月いっぱいまでやってますので、はい、ぜひまた見ていただきたいなというふうに思います、はい。それからですね、はい、7月20日、月曜日なんですけどね、これねちょっと面白いんですよ。南長野青年会議所あるんですよ、篠野にあるんですけどね、はい、ここでもってね漢字を待ちしろっていうので、イベントちょっとやってくれるんですよ。真っ白もちょっとやって、ね、いろいろとね、真っ白も盛り上げようっていう形でウォーキングをやったりしますね、はい、いいですね、いいです、いいです。紙のね兜を作ったりとかっていうのもあるのでね、はい、ぜひまた参加していただければ。そうですね、まあ、ちょっと予約をしなきゃいけないんで、申し込みしていただかなきゃいけないです。申し込みはこちら、そうじゃなくて、南長野青年会議所、ね、そうです、そうです、はい、そこへお願いしたいなというふうに思います、はい。ということで来週の議員中継、はい、議員中継あるでしょ。あ、そうそうそう、議員がね、これがやりますね、18、19とやりますんで、マッスルテレビも、ここでもってね、町役センターで、ね、生放送、ライブ放送ね、そう生放送やります、はい、ぜひご覧ください、はい、その後、はい、その後これね、はい、で、来週はっていうふうに言ってくれなきゃ、はい、はい、来週はですね、ここで真っ白でね、長野市が募集したね、地域協力隊っていう、はい、で牧野さんって女性がちょっといましてね、はい、うん、ちょっと若いので、はい、そのちょっと若い、ちょっと若いの、そういう若い人を、はい、お迎えしてですね、曲がりゆうさんがねちょっとやります、はいはい、真っ白を支える地域協力隊っていうことでね、はい、どういうので来たのかとかさ、ね、いろいろとお聞きし合い、なるほど、そんな形でございます。ちょっとお楽しみに。そうですね、はい、だいたいねこの番組ね、全部ぶつけ本番だからね、顔見ながらね、こう顔の動かしを見てね、こう判断しなきゃいけないね、大変ですね。そうですか、はい、二本松さんの顔見てね、あ、違う違うとかって、なんでね、皆さんには分からないと思うんですがね、はい、顔色見ながらね、うわ、そっか間違っちゃったとかね、大変でございますんで、はい、はい、ということでね、そういう意味でやっぱり面白いと思いますんでね、ぜひ来週のしゃべくりマッスル、はい、お楽しみに、よろしくお願いします。